ねえねえ、負けることを心が折れる理由ではなく、成功へ近づくための機会として受け止めましょう。そして全ての出来事には意味があり、理由があって起こるのです。だから常に気づきを持っていきましょう。で、これもよく覚えていて、負けがあれば絶対に勝ちもあります。わかりましたか？じゃあ、いつもように頑張れ。